皆さんおはようございます。おはようございます。今日はトリニダのスケッチポイント一番有名な場所をまずはご紹介したいと思います。はい、ガイドさん、あそこに説明してください。お願いします。はい、説明お願いします。建物の、はい、皆さんおはようございます。今はトリニダのサンティシマ広場にいます、ね、前は面白い建物ね、この辺面白い建物があります。前ね、黄色色の建物ですね、旧サンフランシスコアシスの修道院です。右はブルネット家族のブルネット伯爵の家族の家でした。今ロマンチック博物館です。もっともっと左、右は、サンティシマ教会。 Good morning to you. This is Pinto. You know this one?Que se lo aguante. Good. Bien. Gracias. De nada. まあ今回はですね、水平線に目線を合わせますので、まあ、構図的にはこんな感じですね。これをちょっとこの辺で目線を合わせます。そして縦長に描きます。写真を撮るときはですね、ある程度その将来自分が描こうとする絵の構図、これにのっとって写真を撮ることが大事だと思います。それでちょっと今ですね、あとはですね、将来絵を描きやすいように拡大して撮ったりすることも大事ですよね。まあ、こんな感じですよね。典型として今日はこの車を入れましょう。そしてこの自転車のおじさんも入れておきましょう。そして東静方で坂道になってますからね、教会のというか建物の向こうはね、ですからこの辺もね、意識的にちゃんと角度をね考えて描きますね。そして、今は朝ですのでね、日の光は右手は影になってます。左が明るくなってます。もうちょっと絵の具を塗るときは待ちたいと思いますね。まあ、いずれにしましてもフォーカルポイントであります教会は輝いております。塔はですね、おお、かわいい子供が来た。彼らも入れてもいいですね。まあ、出来上がりを持ちましょう。この、実はですね、この青い建物に対する斜めの線、見てください。教会以外は全部暗いですよね。これを描くんですよ。なんと素晴らしいスケッチポイントでしょう。先ほどガイドさんから説明がありましたけども、ここはトリニダ一番のスケッチポイントです。皆さんの光の具合、どういう絵を描きたいかによって来る時間は決まると思います。それでは私の結果をお楽しみください。描いてみました。縦構図です。素晴らしい。この瞬間が一番いいようです。左手に朝日が差しております。そして右手、これは影です。そして、先ほどトラックと言いましたが、典型としてはですね、人物がいいようです。よく目線を合わせて頭の高さを揃えて描くとですね、いいんじゃないでしょうか。おお、クラシック感が来た。でもこれは邪魔ですね。人間の方がいいですね。それではちょっとこれからですね、私は急いで、写真を撮って、かつ色を塗りたいと思います。ただいまの時刻9時で8時55分、彼とはですね、20分に会う約束しておりますので、十分でしょう。おー、いいですね。はい、失礼します。一応終わりました。いかがでしょうか。朝、右手から朝日が昇り、そして、左の建物に光の建物が固有色本来の色で輝いております。そしてもちろん正面のフォーカルポイントの色も輝いております。そして一方、右手はですね、全部影なんです。あ、ちょっと間違えましたね。ちょっと意識的に色を出そうと思ってまして、影がちょっと薄いようですけども、いずれにしてもですね、右手は全部暗いです。そして、典型、これはですね、明るさの中に人を入れた方が迫力がありますね。先、そして、手前の石畳と、そして後ろの石畳ももちろん影の影響で色は違います。これでいいんじゃないでしょうかとは言いました。おお、これいい。目伸びした。かっこいいおじさんですね。彼をあとでゆっくり描きましょう。
そしてここではですね、ちょっと右手が、ね、薄すぎますね。これ真っ黒にします。こんな感じでね、私はやってみたいと思います。ちょっと若干修正します。予定の15分が経ちました。この光景をじっくり目に焼き付け、私はこの場所を静かに去るのです。いかがでしょうか。かなり影を意識して描いているということが分かると思います。そして固有色の美しさも出ておると思います。この雰囲気、私はバッチリ心に留めました。多分これで私は名作が描けるのではないかと思います。さあ、今日の出足はいい。楽しみですね、これからがね。はい。皆さん、またお会いしましたね。ただいまおりますところは、トリニダの博物館ですね。ここはですね、どんな博物館かと言いますと、元はですね、そっちのスペイン統治時代の、金持ちがおられまして、その方が亡くなった後、その奥さんが、当地の医者と結婚して、ここに新しい館を設けられました。それが今はですね、博物館になっております。そして本日私はここでですね、この屋上からですね、革命記念塔を見下ろす。そして、この鳥居田の小さな路地、それを描いてみたいと思います。これからガイドさんと一緒に屋上の方へ行きます。ああ、やっと上に着いた。おお、これですよ、これ。私が求めていたのは。ああ、そうだ。ちょっと空の色がね、雲が。これです、皆さん。本日のスケッチポイントおよびアングル構図、これなんです。よろしいでしょうか。まず説明したいと思います。黄金律でですね、3分割して、その3分割のセンターに先ほど私が書いていた、昔の教会があります。そして手前には、ヤシの木があります。そして左でちょっとご覧ください。そこに、トリニダの通りがあります。そして、屋根はですね、もちろんあのコロニアルの美しい屋根ですよ。そして今日はですね、その素晴らしい色をね、見事に私に見せてくれています。これこそがトリニダベストショット、ベストプレイスフォースケッチ。そして問題はですね、今あの太陽が右側から照っております。従って方向は今現在10時半ですから、まだ午前中ですね。通りにもですね、影が映ってますよ。それではポイントとなるところをちょっと拡大します。これが路地です。光は右から差し込んで、影は右手にできております。アクション。はい、面白いことももう一つあります。はい、瓦のことですね。奥湯の瓦の、はい、瓦の形見てくださいね。瓦の、こんな感じですね。でもこう手前の部分はもっと広い、または狭、ちょっと狭く なりますね。瓦のことですね。おでもなんで昔はあの奴隷、女の人の奴隷ね、女の人の奴隷は大部分、大体部の上にあの念頭ね、頭度ね、起きて、ただちょっと高く待って、ね、または天日に入れました。なるほど、ね、その彼女を彼らの大体の大体部の大体部の規定年度を起きて、固く待って、ね、固く待ってまたは天日の中に入れた。面白い説明ですよね。でしょ、見てください。もちろんこれはもう新しいですけど、ここはもう広いですね、ちょっと狭くなりますね。いやー、そうですか。これがね、女の人の奴隷ね、奴隷の桃に触ってる感じですね。ちょっと大体部いい感じですね。こういう感じですね。もちろん作りながら触りました。そういうことですよね。今回ですね、こちらに来まして改めて私は分かりましたことは、スケッチはね、こういう日差しの強い中では、かなり長時間描くことは大変です。ですからその雰囲気を描くためには、まずやはり15分から30分で終わらせる、簡単なサムネイルスケッチ、これがよろしいんじゃないかなと思います。それとですね、この場所ですね、こういうなるべく、ね、日陰の場所を選ばないと、もう30分でですね、皆さんゆでたこのようになりますよ。まあ、そんなことでね、私はね、
もう15分ぐらいで帰っちゃうと思うんですけどね。で今日のね、これもね、そういう意味ではこの場所の位置関係とね、日陰の私の各位置関係と構造を考えると、ね、なかなか結構難しいんですけど、今回はね、ちょうど影の位置の影の下にいますので、この構図、この構図にしたいと思います。これ行っちゃいますね。それでは早速取り掛かります。失礼いたしました。それじゃあここちょうどね、いい場合この屋根の上のね、壁があるんでね、ここのこれをね、いずれにしてね、やりたいと思います。ちょっと重いので今日はね、いずれ持ってこなかったんだけど、いいね、ちょうどね、ラッキーね。そういうことで書きます。あと5分ぐらいで仕上げたいと思います。まあ、ちょっと左手にカメラを持ち、右手で筆を取り書きます。まずここでですね、やはり色の、ね、鮮やかさ、これはまずですね、教会のてっぺん、これはですね、アリゾナクリムソンですね、これをもうちょっと強く入れましょう。アリゾナクリムソン入れないとね、まあ、こういう感じですよね。まあ、ちょっと一応止めますね。一応色だけ言っていきましょう。そして教会の輪郭を作っておりますのはターコイズブルーみたいですね。それとあとはまあこれにある風の色、これは後でテクスチャーをよく考えて書けばいいかと思います。そしてなんとなくですね、まあ、できました。ご覧のようにですね、マチスには及びませんが、マチスタッチの絵ができました。そして今回はですね、光と影、そして固有色の美しさ、これもですね、極力意識して描いてみました。そして白を残すことによって、この明るさ、これも意識しました。まあ、もうちょっとあれですね、コロニアの屋根は赤くてもいいかもしれませんね。まあ、そういうことでですね、まあ、今回私はハバナ、トリニダ、サンタクララとですね、キューバの3カ所の有名な場所を回りまして、前半は葛西先生による、絵の勉強、そして後半はですね、観光も兼ねてクイックスケッチをね、試みました。まあ、私今日はですね、2枚描いたんですが、まあ、もうこれで満足ですね。描こうと思っていた場所、そして結果、まあ、今の実力から言うとこれ以上描けないのでね、あとは退散します。そして残り時間はですね、これからトリニダの観光に移り、そして夜にはハバナに戻り、明日は日本に帰るわけです。どうもこの方がですね、今日の私の運転手ですね。これからですね、泊まっているホテルの前から約1時間40ペソでこれから二馬車によるツアーに行きます。ここに泊まっていたホテルですね。今ルートの交渉をしています。乗る場所はね、赤い場所のようですよ。すごいね、ラッキーね。赤い部屋といい、赤い馬車といい、私は情熱の人間でしょうか。赤が私を歓迎しているようです。いいね。それではこれからお寺に向かいたいと思います。今の日ざしも晴れやかに聞こえますね。